Hello everyone! 皆さんこんにちは。I'm Blind Acupuncturist Hiro from Japan. 盲目の鍼灸師ヒロです。今日は桜の葉っぱをたまたま買ったので、桜餅という可愛いお菓子を作ってみようと思います。では、スタート。桜の葉っぱを袋から出して塩抜きをするので水に1時間ほどつけます。お米を1合取ります。もち米です。はい。お砂糖大さじ1、それから食紅このちっちゃいスプーンに4分の1を入れて混ぜたらこんな色になります。これを炊飯器に入れてスイッチオン。あんこ 130g がレシピなんですけど、今日はその半分の 65g を測って、4つ作ります。こしあんを、4等分にして丸めます。桜の葉っぱを1時間ぐらい水につけて水気をしっかり取ります。この葉っぱの香りが本当にいい香りで、なんかお届け匂いはなんだビデオに撮れないのが本当に残念。これきっと桜餅の香りって葉っぱの香りなんだなって思います。はい、そろそろ炊き上がって蒸らしたので開けてみます。ピンクです。ちょっともち米を潰しながら混ぜていきます。水を手で濡らしてお米を4等分にしました。さっき炊いたのの、半分を使ってます。でこれを丸めて薄く伸ばしていきます。で今日は関西風にしようと思うので、あんこを隠してしまいます。隠れてます。くるくるくる。これでこれを桜の葉っぱでよいしょ。一枚が取りにくい。包んでこんな感じでしょうか。できました。かわいい。作ります。どこに置けばこれか。1個完成しました。完成しました。4つ作りました。Is that beautiful? いただきますね。どうですか？美味しいです。お店で買った桜餅よりももちもち感は少ないけれど、初めて作ったのにここまでできるんだっていうのは嬉しいですね。Hope you will try too. 皆さんも作ってみませんか？桜餅うまくできて本当に良かったです。お菓子作りは本当に楽しかったです。初めて桜餅を作ったんですけれど、とても難しいと言われていて、実は今回の撮影でちゃんとできるかなというのは不安だったので、こうやって動画が完成してよかったなと思っています。日本の食文化にはとても興味があって、たくさんのいろんなものを食べてみたいなとか、自分自身も作ってみたいなっていう思いは常にありました。で、今回たまたま桜の葉っぱの塩漬けがあるんですけど買いませんかっていうことを言われて、それで買ってみたのが最終的には桜餅を作るきっかけになりました。で、自分が作れるかもしれないというふうに
思ったのは、ある人とのお話を思い出したからでした。その人は最近うちにも来てくださっていて、雪かきを手伝ってくださったりとか、庭の周辺の草取りを手伝ってくださったりしてくださっている方なんですけれど、彼女が私と同じような目の見えない方のお宅に行って、一緒に桜餅を作ったことがあるよというお話をしてくださったんです。でその時に彼女が驚いたこと、感動したのは、やっぱり桜餅はピンク色でないとねと言って、食紅をやっぱり入れたいというふうに言われたことだったそうです。私の心の中にも桜餅の色っていうのはやっぱり綺麗なピンク色であってほしいなという思いがあります。目が見えていないのにどうして見た目や色にこだわるのかなっていうのは自分でも不思議なのだけれど、私はやっぱり目の見える人の世界というのを知りたいし、共有したいし、一緒にいろんな感動や喜びを分かち合いたいし、その皆さんの思いというのはこのハートで感じていて、そして皆さんの視力というのは私のこのハートの中に入っているんだろうな。だから見えないけれど私の心の中には視力がある。そして最初お話ししてくださったその目の見えない方の心の中にもきっと目では見えていない視力があるんだろうなっていうことを私は感じていて、その世界を大切にしたいし、とても自分が愛しているなということに気がついています。桜餅で思い出すのは3月3日の桃の節句。日本では女の子の日と呼ばれていて、このように男女のお人形などを飾って女性の健康を祝う、祈るというお祭りがあります。今回それに向けてお菓子が作れたらなと思っていたんですけれど、動画がこんな風に仕上がって本当に良かったなと思っています。針師でありながら私は一体何という動画を作っているんだと自分のリストを見て思うんですけれど、ビデオを作るようになってから私の生活というのはなんだかとても面白いことになっています。今までだったら桜餅作らなかったし、雪かきも人任せにしてしまっていただろうに、なんだかいろんな挑戦を今していて、とても楽しいです。ではまたお会いしましょう。次は何をしようかな。See you again soon.